はい、どうも、マシです。前回の動画と前々回で、もう9袋使ってました。海岸に来てますんで、1袋いっぱいになったら終わります。それでは行きます。今、台風4号が日本へと近づいています。1956年4月、かつて鹿児島に上陸した台風3号の一例のみです。この時期の台風は、日本に到達する前に弱まることが多く、日本への直撃は過去のデータでもほとんどありません。ポイ捨てゴミと台風、ここで皆さんは関係がある。では、どう関係してくるのか、私の動画からもわかるように、雨が多く降れば比例するかのようにポイ捨てゴミが多く漂着することが分かりました。それは雨が降らない間、たまりにたまったポイ捨てゴミが雨と風の勢いで側溝などにたどり着き、その水の勢いとともに川に流されていきます。気象条件が整うと最終的に海に流れることが分かります。それでは台風が運んでくるのは雨と風の影響を受けたポイ捨てゴミだけでしょうか。それは私たちが目を背け続けてきた過去の報いを連れてくるのです。そのメカニズムを皆さんと一緒に考えていきましょう。私は気象学者でもないので、参考資料などを見て私なりの見解をと思います。嵐が海をかき乱すことを気象学ではそれを上乱と呼ぶようです。その激しいエネルギーが海底に達した時、再建濁という現象が起こります。海底の泥の中にプラスチックゴミが再び舞い上がり、海面へとよみがえる。昨日まできれいに見えた海は砂や泥などで濁って見えます。実験してみましょう。メカニズムを見やすくするため、身近にあるコップを使います。このコップの縁を海岸線、水を海とします。そして台風という巨大な低気圧が近づくと海面は吸い上げられ、コップの縁、つまり私たちの生活圏へと溢れ出します。これが高潮です。さらにこの水をかき混ぜます。海底の上乱です。見てください。そこに沈んでいたゴミが浮力を得て一気に海面に現れました。これが台風の後の海岸がゴミであふれかえる多くの中のメカニズムの一つです。海岸に打ち上げられたゴミを拾えるのはほんの一部。波にさらわれ再び海底へと沈んでいくゴミ、それらはまた泥に埋もり、次の嵐を待つ。この瞬間もプラスチックは増え続けています。近い将来、海に住む魚の数よりも漂うプラスチックの量が多くなる。それはもはや海の幸ではありません。私たちはそんな未来を子供たちに残そうとしています。私はゴミを拾っているのではなく、不満や不安を持つ一人一人の誇りを拾っている。そう感じているからこそ、私はこれからも拾っていきます。私は何かを強要するつもりはありません。今すぐゴミ拾いを始めてほしいなんて無理なことも言いません。ただ一つだけ考えてほしいのです。この複雑に入り組んだ社会の荒波の中で、あなたは自分の誇りをポイ捨てしていませんか？誰かの不機嫌に流され、自分を見失い、ラベルのない自分に身を任せてはいませんか？拾う行動ができなくてもいい。それと、ポイ捨てはステータスでもかっこよさでもない。ただ、ポイ捨ては自分を捨てることだ。そのことに少しだけ気づいてほしいのです。投げ捨てられた一言が誰かを傷つけるように、手放された一つのゴミが未来の海の幸をなくす。でも、あなたが今日放つ一言のありがとうは、荒波に飲まれそうな自分自身を確かにつなぎ止めるアンカーになります。あなたならどう考えますか？どう変わっていけると思いますか？最後までご視聴ありがとうございました。皆さんの貴重な時間、本当にありがとうございます。まだ引き続きですね、拾っていきますんで、よろしくお願いします。それではまた。